皆さんこんにちは、リホです。今日はですね、1日レムクローゼットの新作のねアイテムの撮影があったんですけども、それのね1日密着を撮ろうと思っていたんですが、かなりねバタバタしていて、今無事ねレムクローゼットの AW の撮影が終わりまして、今日はね本当にハードでだいぶねお疲れモードなんですが、今私はどこにいるかと言いますと、銀座のザ・ロイヤルパークキャンバスのホテルにおります。今日は自分のご褒美にこのホテルに一人で宿泊します。まあね、感染対策もあるんですが、一人でね泊まるっていうこの贅沢感プラス、今回はなんとザ・ロイヤルパークキャンバス銀座店とパックで有名なサボリーノがコラボしたお部屋があるということで、そこに宿泊します。で、今お部屋に着いたんですけども、すごい、本当にすごいで楽しみと思って、今日は夜の癒しの時間の Vlog を撮っていこうと思っております。ではね、まずお部屋のね紹介からしたいと思います。行きましょう。まずね、私のこのシャツ、M クローゼット新作のシャツとなっております。今ねもう撮影が終わってルンルンで着て帰ってきました。どうですか？白がねこんな感じのケープシャツです。これは8月中旬頃の発売予定となっております。では行っていきたいと思います。まず入ってびっくり、こんな感じでシースルーなカーテンがついております。この時点でサボリーノの秋色な感じね。うんうん、わかるわかる。ここを開けるとじゃじゃん、なんとこんなベッドになっております。かわいい、めちゃくちゃかわいい。サボリーノって書いてある。こんな感じです。すごい、一人なんだけど今日は全部ね二人で泊まるようになってるっていうねこの贅沢な感じもまたいいよね。ここにサボリーノのパックと、これシャンプー、あとクレンジングもある。試せるって感じですね、このサボリーノのシリーズ。もう宿泊するときにはめちゃくちゃありがたい。見て、なんかマグカップとかも黄色。ここが化粧台になってるのかな。多分ここをね下ろしたらテレビがありました。あ、すごいねこれ、椅子もついてるし、ここでお化粧できる。暑かったしね今日は。そう、暑い中でアウターちょっと着てたからね、すごいね蒸されたよ。でも楽しかった、本当にワクワクする撮影だった。こんな感じ、ここから見るとなんかさ高級感すごいよね。ほら見て、天井もこんな感じで、嬉しい。ここをね出るとパックが置いてあります。こっちがお風呂かな。あ、ここにもちゃんとシャンプーあるよ、ほら。はい、こんな感じです。はい、お部屋はこんな感じでした。すごいすごい映える、なんかすごい誕生日みたいな感じになってるけど大丈夫これすごいお誕生日みたいな感じだけどいやーすごい嬉しいという感じで、もうすぐ夜ご飯のお時間ということで、さすがにねちょっと一人で夜ご飯は寂しいので、お友達と一緒に、このホテルの上にレストランがあるんだけど二人なので静かにお食事を楽しみたいと思います。またそれも贅沢、もうお腹も空いたし、本当にね今ねエネルギーゼロって感じだから、友達と待ち合わせして夜ご飯に行ってきたいと思います。ポーチドエッグバッグ、ここにねルームキー入れられるからめっちゃ便利です。サボリーノのドリンクがあるみたいです。これにしたアイス、美味しそう。サボリーノとコラボのレモネード、美味しそう。
あ、ありがとうございます。かき氷も来ました。イエーイ、すごい美味しそう、見てもりもり。明後日からおしゃれなかき氷、なんかすごい昔ながらのお祭りのかき氷。あ、でも美味しい、懐かしい味がする。ではこれを食べ終わってすぐにご飯に行きたいと思います。はい、夜ご飯食べます。ここでアトプス、楽しみ、行きましょう。アスパラ美味しそう。いただきます。美味しいホタテ、美味しいね、うん、お野菜、だしのいい香りがする。そう、パナソニックの CM 出たんですよ。めっちゃすごいじゃん。楽しかった。わ、夜になっていい感じの雰囲気になってきた。サワラ、サワラ綺麗だよね、おしゃれ、いい香り。ライスパフのね、食感がね、めちゃくちゃ美味しいんです。お肉料理が美味しそう。めっちゃ美味しそう。いただきます。すごい、柔らかいよ。卵かけご飯来ました。おお、すごい。どう、黄身が、うわー、最後にデザートが来ました。グレー、中にはメレンゲとイチゴのアイスクリームが入っております。すごい、ほらパリッと、わ、美味しそう。大好物アイスクリームは。あ、なんかお餅も入ってる、うん、はい、ご飯から帰ってきました。で、今ね、時間が10時10分です。ご飯はね、もう8時ぐらいには食べ終わってお部屋に戻ってきてたんだけど、ちょっとね、いろいろお仕事をしたりして今こんな時間になってしまいました。なのでちょっと着替えてるんですが、これもルーズニットでレムクローゼットの新作のアイテムとなってます。めちゃくちゃ可愛いの、これ。今ね、ショートパンツと合わせてるんだけど、可愛いでしょ。本当にね、ルーズな感じなんだけど、こうね、中は今の時期だったらキャミソールとかタンクトップとかと合わせて、秋とかはロンティーとかと合わせてもいいと思います。またこれはね、新作の動画を撮りたいと思ってるので、その時にご紹介します。今ファミリーマートに行って、これとスイカバーを買ってきました。やばい、今日はもうこんな時間だけど食べちゃう。もうね、これ大好きなの。最高のサボリーの時間だよ。この炭酸水、ファミリーマートにしか売ってないんだけど、ウィルキンソンのグレープフルーツ。これめちゃくちゃ美味しいから、本当にファミリーマート行ったら絶対買うもんね。最近炭酸水で好きなのは、アイススパークが一番好き。見て、スイカバー。もう私ね、このスイカバー、この夏もう何本食べたかわかんないぐらい食べてる。特にね、このチョコ 200% が大好き。
スイカバー本当に好きだし、もうスイカも大好きで、今スイカをねほぼ毎日食べてるっていう、本物のスイカも。これも期間限定だからなくなってるコンビニはねなくなってるんだよね。悲しいけど美味しい、これ大好き。いただきます。まだ食べるんかいって感じだよね。コンビニアイスはよくチェックしてます。これのさ、メロンバーがあったのにもうなくなっちゃったんだよね。この後はまたぼちぼち仕事をしつつ、お風呂に入ってサボリーノの夜パックをして寝落ちしたいと思います。明日はもうね早くから仕事があるのでチェックアウトしてお仕事に行きます。そんな感じのスケジュール、本当にこれチョコがすごい。なんでこんなスイカバーってさチョコが合うんだろう。美味しい。今日はすっごい充実してた。朝から撮影で、たくさんねコーデも撮れたし、あとは夜美味しいご飯も食べたし、今ねちょっと撮影とかもいろいろできたから、すごいね充実してるわ今日は。こんな一人時間もありだと思う。本当に今日はよく動いてよく食べて元気な一日でしたこれを食べたらお風呂にゆっくり入りたいと思います。炭酸水はまだねストックを今日はいっぱい買ってきたので、またお風呂上がりも飲みたいと思います。ではゆっくり食べます。今日はね湯船にしっかり浸かりたいと思います。お風呂から上がったらこの夜透明感おいしいマスクを使いたいと思います。こっちは朝かな。では少しお風呂待ちでございます。このミモザかわいい。ここにもサボリーノって書いてある。ちなみに今日のアクセサリーはこんな感じでした。今日は撮影だったので、もうあえてね、シルバーとゴールド混ぜて選びました。リングはちょっと太めのやつと、このピアスもね、冬っぽい感じにしてみました。目立つ感じ。このバングルはカジュアルコーデに合うかなと思って、これを選びました。はい、それではメイク落としていきます。サボリーノのクレンジングを使います。これはね、メイク落としと洗顔料一緒なので、もうこのまま使っちゃいます。まずコンタクトを取ります。ホテルで泊まってさ、このスキンケアシリーズが揃ってるのはめちゃくちゃ助かるよね。今日一切持ってきてないもんね。本当に助かる。なんかオイルなんだけど、透明なオイル。ドローンってしてる。これをしっかり落としていきます。いつもは帰宅したら速攻ね、すぐ化粧は落とすんだけど、今日はこんなに遅くまで久々にメイクしてたか。なんかテクスチャーはすごいね、軽い感じ。水っぽい感じのオイル。まつげも。はい、メイク落とし完了。では、お風呂に入ってきます。お風呂から上がりました。これを飲みます、炭酸水。水分補給。あー、美味しい。いやさ、このシャンプーを使ったんだけど、すっごい良かった。これシャンプーって書いてあったから、あ、シャンプーだけなんだ、リンスないんだと思ってたら、これ5 in 1って、トリートメントもオイルもいらない、コンディショナーもね、全部入っているシャンプーでした。ほんとかなと思ってたら、マジでサラサラなる。もう何もつけてないんだけど、洗い上がりもね、すごい良かった。フルーティーバカンスの香りだって。ほんとにフルーティーバカンスの香りがする。で、今からこれを使います。なんとこちらがですね、1枚で夜のスキンケアパーフェクト。しかもこれ5枚入り。私サボリーノ大好きなんですよね。はい、開けます。お、こんな感じ。いつもの朝用と比べると結構肉厚かも。大丈夫？なんかこれ、いいだこのね、ちょっと鏡見ないでつけたから大丈夫ぞこれ。あ、とりあえずこれでちょっと待ちたいと思います。はい、今5分10分置いたので取ります。はい、さっぱり。今パックが終わったら、こちらのサボリーノ美容液クリーム C、 これ1本で気になる部分を集中ケア。あ、黄色い。はい、こんな感じ。気になる部分、私クマが気になる、気になる部分を集中ケアします。もう今日はこれで寝れるよ。最近髪を伸ばそうと思って酸性ストレートっていうのをかけたんですよ。これくらいに濡れてると髪の毛がクルクルになるんだけど、ドストレートすぎず程よくねストレートがかかってるからね、すごくね今調子がいいです。髪の、久々にエアー横浜の門倉さんお願いしてやっていただきました。ではちょっとドライヤーをします。はい、では髪を乾かし終わったので歯磨きをします。
回は私のナイトルーティンを見てみました。今日一日振り返ってみて、朝からいい撮影もできたし、夜はオプスで美味しい料理を食べれたし、少しね友達とお話ししてリフレッシュすることもできたし、本当に楽しかった。たまにはこうやって近場で一人旅するのもいいかなと思いました。またねご褒美にどこかね一人でホテルに行きたいと思います。今ね実はもう1時を回っておりまして、かなりね頭が回っておりませんというわけで今日はゆっくり寝たいと思います。本日も見ていただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。おやすみなさい。